皆さんこんにちは。こんにちはだぜ。今回は恋するアステロイドで登場した天体を解説したり、小ネタを解説したりする。恋するアステロイド解説シリーズのその1をしたいと思います。この動画を視聴する前に恋するアステロイドをまだ見ていない方は、まず視聴してからこの動画を見ることをお勧めします。まだどっかで見れるのか？ニコニコやアマゾンプライムなどで見ることができるから、動画説明欄に公式ホームページの URL を貼っているので、そちらを参照してください。まだ見れるんだな。ちなみにネットでの視聴はテレビ放映よりも1週間遅れです。ウプ主はテレビを持っていない貧乏人なのでネット視聴です。テレビで見た人よりも遅く見てるので動画も遅れています。なので1週間遅いぞと言わないでください。悲しいな。では早速始めましょう。恋するアステロイド解説スタート。まずは登場人物が幼い頃のお話で、青い髪の子がマナカオ。天文に興味があって双眼鏡で一人天体観測をしているところに話しかけているのがこのハタミラ。二人は木星を観察しているわ。そして二人はキャンプをしているのと半袖を着ていることから、夏の時期だということがわかると思うわ。まあそうだな。2020年の今年は7月14日が見頃かもしれないわ。どういうことだ？太陽と木星が地球を挟んで正反対の位置になるから明るくてよく見えるのね。そうなのか。このアニメの作中でも点だねと言ってるけど、肉眼や双眼鏡で見ると確かに点でしか見えないけど、天体望遠鏡で見ると縞模様まで見ることができるわ。どうせ見るなら模様まで見てみたいよな。まああんまり望遠鏡の性能が低いと見えないと思うけどね。そうなんだな。そしてマナカオが言ってる輪っかなんだけど、木星にも輪っかがあってね。1979年にボイジャー1号が発見観測したんだけど、太陽系では土星と天王星に続く3番目の発見だったわ。木星にも輪っかがあるんだな。ただ土星みたいにはっきりくっきり見えるわけでもなくて、土星と比べて密度が薄くて幅も狭いから地上から観測するのは難しいわ。そうか、地上からは見えないのか。見えないとは言ってないわ。どういうことだ？世界最大級の天体望遠鏡だったら観測することができるわ。そんな最大級ってどこの望遠鏡だ？例えばアメリカのアリゾナ州にある大双眼望遠鏡とか、スペインのカナリア諸島にあるカナリア大望遠鏡、アメリカのテキサス州にあるホビー・エバリー望遠鏡、南アフリカのサザーランドにある南アフリカ大型望遠鏡、アメリカのハワイにあるケック天文台、同じくハワイにある日本のスバル望遠鏡、チリのアタカマ砂漠にあるパラナル天文台 VLT 望遠鏡、これらなら観測できるかもしれないね。世界各地に点在してるんだな。これを見て。なんだ？これが木星の輪っかなのか？そうよ、暗い輪っかを観測するために露出を上げたから木星からの光が邪魔でね。それと地球の大気と望遠鏡のレンズで光が分散されてしまってオーラみたいなのが出てしまっているけど、地上から観測した貴重な資料になったわ。この右下にあるのは何なんだ？これは一緒に映ってしまったテイペっていう木星の衛星よ。観測時間が13分間だったから、その間にテイペが動いたから線みたいになってるけどね。親子一緒に映ってるみたいで面白いな。ちなみにね、土星の輪っかは氷の粒が主な成分だけど、木星の輪っかは塵が主な成分なんだよね。ほん。この写真では水や氷は青く映るようになってるんだけど、青いとこはないのね。そうだな、輪っか全部赤いな。ということは氷じゃなくて塵で占められているということね。なるほどな。続いて月みたいのが70個くらいあるんだよってことなんだけど、木星の衛星は2020年1月現在までで79個の衛星が発見されているわ。めちゃくちゃ多いんだな。79個のうち直径10キロを超えるものは26個あるわ。そして最大の衛星はガニメデという天体でね、直径5262キロあるわ。でかい。ガニメデは太陽系の衛星の中で最大だからね。そりゃでかいわけだ。この大きさは水星よりも一回り大きいわ。木星を回らずに太陽周回軌道に乗ってたら水金地火木がってなってたかもね。その時は違う名前になってるだろ。ちなみに79個の衛星のうち6個は発見したけど、今現在見失っててね。ロスト扱いとして各天文台による発見報告待ちの状態よ。どうしたんだ、どっか行ってしまったのか。まあ直径1キロから2キロと小さいのと、観測のタイミングとかで発見が難しかったりするからね。なんとか再発見してほしいぜ。もう一つ、ちなみに最新の発見は2018年に発見されたエルサでね、直径3キロほどで木星を252日かけて公転しているわ。
結構小さいんだな。次に作中で出てくるのは脈動変更性のミラね。脈動？作中でも言っていたんだけど、天体が膨張と収縮を繰り返すことで天体の大きさが変わりながら温度も変わる天体のことね。そんなのがあるんだな。脈動変更性は変更性の中の一つのジャンルでね。その脈動変更性の中でも16のカテゴリーに分かれるわ。ジャンルにカテゴリーに大変だな。変更性の中では脈動変更性が一番多くてね。大体変更性の半分くらいは脈動変更性よ。ちょっとどれだけの数があるか詳細な数字が出せないけど、大体2万5000個くらいあったと思うわ。しっかりしろよ宇宙オタク。詳しい数字が知りたい方は日本変更性研究会に聞いてみてください。そんなところがあるのか。変更性を中心に観測している団体だから詳しい数字も知っていると思うわ。そうなんだな。そして脈動変更性ミラなんだけど、クジラ座にあってね、地球から300光年先にあるわ。遠いんだか近いんだか。収縮と膨張を 331.65 日周期で繰り返しているわ。収縮しきった直後が一番明るくて温度も高いわ。ということは膨張しきった時が一番暗くて温度が低いのか。そういうことね。暗くなる原因は別にもあってね、膨張した時に酸化チタンの雲が発生するから光が遮られて余計に暗く見えるわ。酸化チタンの雲ってどうなってるんだよ。それだけじゃなくて脈動する過程で恒星の外層部が流れ出しててね、それが彗星っぽい感じで付近にある万星ミラ B の方向に流れているわ。もう一つのミラがあるのか。そうね、ミラには万星があってそれも変更しているわ。ほん。主星であるミラ A は赤色矮星、ミラ B は白色矮星と見られているわ。これから初めて変更性を観測する人はミラを観測するといいと思うわ。なんでだ？明るさの変化が大きいからね。なるほどな。続いて作中の二人は青という天体はないなら名付ければいいじゃんというような会話をするんだけど、確かにそういう名前の天体はないわ。ないのかよ。でも地上にはあるわ。どういうことだよ。その名もエオーシステム。読み方が違うぜ。でも青と読めるでしょ。勝手に読んでるだけだろうが。これはね、スバル望遠鏡に組み込まれている波面補償光学装置のことでね、地球の大気の揺らぎを補正して観測している天体をはっきりくっきりとするものなんだよね。難しいな。ぼやけも少なくなるし、今までギリギリ暗くて見えなかった天体も観測できるようになるわ。こういう装置のおかげで地上からの観測の限界を超えることができたってわけ。それがエオーシステムってやつなんだな。そういうことね。だから宇宙にはないけど地上にはあったということね。勝手にそうしただけだろ。そして二人は高校生になるんだけど、入学した高校には天文部がないのね。あらまあかわいそうに。部員の減少と大人の事情で地質学研究部と合併して地学部になってたのね。大人の事情ってなんだろうな。わかんないけどセクシープラネタリウムは見てみたいわ。何言ってんだこいつ。そこの部室にある天体望遠鏡はビクセンというメーカーのやつで、姿と形からして多分ポルタ 2A80MF だと思うわ。間違ってたら魚の餌にするからな。大丈夫よ。自信のなさげな大丈夫ってなんだよ。この望遠鏡はアマゾン価格で38,000円。これの性能なら月なんてデカデカと見えるし眩しいくらいかもね。それと木星の縞模様もちゃんと見えて土星の輪っかも見えると思うわ。だからこれから天体観測を始めようとする人にとっては必要十分だと思うわ。なら初心者にはおすすめなのか。私なら買わないわ。おいおい何言ってるんだ。だってこれ中国での製造品だもん。どうしてわかるんだ。ビクセンは型番の最後に F がつくと中国製よ。そうなのか。三脚に個体差があるのと本体に当たり外れが大きいという話も聞くしね。じゃあこれから天体観測をしようと思ってる人は何を買えばいいんだよ。個人的にはスコープテックのラプトル50をおすすめするわ。なんでだ。基本に忠実でそこそこの性能、おまけ的なものは一切なし。日本製でアマゾン価格10,000円。安いな。さっきのが3本買えちゃう値段ね。その代わりの何かがあるんだろ。もちろんよ。三脚がちょっと短いかなぁと感じたわ。そうなのか。あとさっきのビクセンと比べて倍率が低めだから木星の模様がなんとなく見える程度ね。やっぱ値段の分はあるんだな。まあ1万円で買えるから本当にこれから始める人向けね。視聴者が乗り回しているモンスターカーのガソリン満タン分の値段で買えちゃったり、パチンコで負けてとぼとぼ買える分を考えたら1万円で見れて子供も満足。どこの営業マンなんだよ。くっそ、こういう時にアフィリエイトしとけば。
ざまあねえな。気になる方、買ってみたい方は Amazon とかで買ってみてください。ビクセンならカメラの北村やビッグカメラ、ヨドバシカメラに展示品があるかもしれません。スコープテックは？あったら教えてください。なんじゃそら。そして幼少期のシーンで出てきた双眼鏡なんだけど、これまたビクセンのジョイフル M10-21 じゃないかな。ほんとだろうな。使ったことないからどんな感じなのかわからないけど、値段も Amazon 価格で2508円だし、倍率は21倍だし、ちょっとした天体観測とか手のひらサイズだから東京オリンピック会場の観客席から見るのにもいいんじゃないかな。東京オリンピックってそういうのって持ち込めるのか？さあ知らないわ。今度需要があったら天体望遠鏡の特徴とか使い方とかを解説する動画を作るわ。あるのかな？そしてその物質の中で小惑星を見つけたいという話をしててね。部長の森野真理さんが過去に高校生が発見した例もあるけどと話しているわ。そんな例があるのか？あるわ。元ネタは2013年8月に石垣島であった修羅海研究体験隊というイベントの中で、福島県にある東洋高校の2名と沖縄県立八重山商工高校の4人のチームが新しい小惑星を発見したわ。マジなんだな。カリフ号は 2013PV21 よ。すげえ発見だな。この天体の詳細とか軌道要素が判明すれば小惑星番号とか命名とか付与されたりするわ。それは楽しみだな。作中の話はこれが元ネタだと思うわ。そしてここでオープニングが流れるんだけど、オープニング中で出てくるこれなんだ。この手に持っているのは望遠鏡がビクセンならこれもビクセンということで、多分メタルホルダー MT19 だと思うわ。何に使うんだ？これっていわゆるルーペでね、天体観測用じゃなくて地質学とかで使うんじゃないかな。ああ、地質学部と合併したからな。多分そうだろうな。宇宙に関係ない地上用だから性能とかわからないわ。本当に地上向きじゃないんだな。続いてその後のオープニングには星座早見表が出てくるわ。ほんの一瞬だけじゃねえか。これは天体観測するときに必要なアイテムでね、月と日、時刻、緯度を合わせると見える星座が出てくるというものよ。ほん、よく見てみるとアストロアーツって書いてるんだけどね。なんだそれ。知らないの？知るかよ。天体観測業界では知らない人はいないほど有名なのに。お前らを中心に世界が回ってるわけじゃないんだぜ。天体観測や宇宙に関することを取り扱ってるところよ。お前らの住みたいなとこなんだな。通販やってるから興味のある人は覗いてみてね。ちなみに私はこのマグカップを持っています。部屋を暗くするととっても綺麗です。だから電気を消してすすってるのか。てっきり電気代を節約してるのかと思ったぜ。続いてまだオープニングなんだけど、まだ続くのかよ。ここね。なんだ？これは JAXA が配布しているパンフレットでね、国際宇宙ステーションの実験棟希望で何をやってるのかとか、どんな企業と連携してるのか、将来どうなるのか、どんなマシンが設置してあるのかとかが書いてあるわ。そうなのか。動画説明欄に URL を貼っておくわ。ネットで見れるんだな。そしてオープニングが終わってから、西の空に金星があるねっていう場面ね。西の空に明るく見えるタイミングは今の時期よ。そうなのか。2020年5月まで西の空に明るく輝いているから、興味のある方はぜひ。どこにあるのかわかんないぜ。そういう方は星座の位置がわかるソフトを使えば大丈夫よ。私は Android スマホにスマートステラというソフトを入れているわ。無料なのか。似たようなものは無料でたくさんあるけど、私が使ってるのは480円よ。マジかよ。iPhone 使いの方はアイステラ、iPad の方はアイステラ HD というのがあるはずよ。どこの回し物なんだよお前は。残念なことに私には1円も入ってこないわ。当たり前だ。その後に地学部では会議が開かれるわ。何の会議なんだ？やりたいこと、欲しいものをピックアップしていく会議よ。ほん。そこでこの旗ミラが欲しいものとして出してきたのがこれ。合計30メートル望遠鏡計画。これは実際に今建設中でね。マジかよ。日本、アメリカ、カナダ、中国、インドの共同出資でハワイのマウナケア山頂に建設しているわ。日本も参加しているのか。そうね、国立天文台が参加しているわ。そして日本から参加しているのはそれだけじゃなくてね、こういう望遠鏡って反射する鏡が観測の肝なんだよね。ほん。反射率が悪いと見えないし、温度差で歪んでしまっても見えないわ。まあそうだろうな。
この望遠鏡には492枚の鏡を組み合わせて作られているんだけど、製造しているのは日本のオハラというメーカーよ。そうなのか。ゼロ膨張ガラスという技術が使われていてね、長さ1メートルで温度が一度変化しても 0.00002mm しか変化しないというやつよ。一体どうなってるんだ。熱くなると膨張するガラスの特性に対して熱くなると縮む材料を混ぜて相殺しているらしいわ。配合とか大変だったろうな。作中ではもちろん却下されるんだけどね。当たり前だろ、高校の部活の予算でどうにかなるレベルじゃないぜ。建設費は総額2030億円だからね、国家予算じゃないと無理ね。でも残念なことに今は建設が中断になっているわ。どうしたんだ、予算不足か。ハワイの先住民の実力行使による反対運動で現場までの道路が封鎖されちゃってるからね、しょうがないね。あらま、なんで反対しているんだ。この天文台は何カ国円でも出すのか。建設場所は他の天文台もある場所なんだけどね、もともとっていうか今でもハワイ州による自然保護地域なんだよね。ちゃんと許可承認をもらって建設しているんだけど、先住民からすると聖地みたいなところだからね。ああそうなんだな。先住民も今まで寛容にしてきたんだけど、これが最後だから、これで終わりだからといって何箇所も建設されてきたから我慢の限界に来ちゃったってわけ。気持ちはわかるぜ。だから本来は2020年中に完成する予定がずれ込んでいるわ。難しい問題だな。完成すれば世界最大口径を持つ天文台になる予定だったけど、ヨーロッパ南天天文台がチリに欧州超大型望遠鏡を建設しててね、口径30メートルの望遠鏡に対して39メートルの口径があるわ。超えてきたな。本来は100メートルにする計画だったんだけど、技術的に難しすぎるということで、なんとか可能な39メートルになったわ。なんかロマンあるから100メートルでお願いしたいぜ。完成は2024年の予定よ。そしてエンディングのスタックロールなんだけど、やっと終わりか。ここ見て。なんだ？この宇宙が地勢よ。おい、地表協力に弱さがいるぜ。それだけじゃないわ。さっき紹介したアストロアーツとビクセン、国立天文台と弱さ、そして星分同進行者、その最後のやつは何なんだ。星空ガイドとか天文年間を発行しているところよ。はい、天文家ならお世話になっている人も多いかもしれないわね。ガチ勢ばかりなんだな。というわけで今日はおしまい。やっと終わりかよ、長かったな。高評価が多かったら2話目も頑張るわ。少なかったら Twitter で3行の感想を書いて終わりよ。その楽さ何なんだ。このチャンネルではこれからもほぼ毎日宇宙の天体や宇宙技術などの解説紹介をしていきますので、チャンネル登録をしていただくと新しい投稿の通知が来て便利ですので、サブチャンネルも含めて高評価もよろしくお願いします。それではまた会う日まで。それじゃあな。しかしとうとう宇宙を語るアニメが出てきてしまったな。とっても嬉しいわ。これで天体観測に興味を持ってもらえたら、にわかファンばっかりになるんだろ。にわかでも構わないわ。その中から本当の宇宙ファンが残るだろうし。まあそうだろうな。でも一つ言えることがあるわ。なんだ？アニメの子可愛すぎない？はぁ？可愛すぎる訴訟。